どうも皆さんこんにちは、チャックバスです。本日はですね、マリオットボンボイの、キャンペーンについてね、紹介と、解説ねしていきたいと思います。今回の、マリオットのね、キャンペーンなんですけども、プロモーションコードってありますよね。まあ私のね、別の動画でね、プロモーションコードっていつも入れてますかみたいなね、動画を出させていただいておりますけども、今回もね、プロモーションコードの、キャンペーンということで、今回ね、A1764 っていうね、プロモーションコードをね、入れると、毎日、ホテルのクレジット、プラス、1滞在ごとに、5000ポイントのボーナスポイントがね、追加でもらえるっていうね、キャンペーンがやっております。まあ、こちらをね、今回紹介していくんですけども、最高のステイを満喫プラスラグジュアリーディスカバリーっていう感じの、このキャンペーンなんですけども、期間が、2020年の3月31日までに、予約していただいて、2020年の7月の31日までに2泊以上が、まあ、必要ということになります。ですので2泊以上が必要となりますんで、そこね、間違えないようにしてくださいね。これ一泊だとこれ対象になりませんからね。で、二つに分かれておりまして、ホテルクレジットが、客室料金 15% の相当額がまあ利用できる。プラス、1滞在につき5000ポイントがもらえるっていう対象のホテル。と、ラグジュアリーホテルでは1滞在5000ポイントプラス、ホテルクレジット、客室の、15% 相当額がもらえる。プラス客室内でシャンパンブレックファーストが利用できる。プラス60分のスパが1滞在中2名利用できるっていう、すごいね、特典の多いキャンペーンとなっているわけなんですよね。ですけども、これラグジュアリーホテルがまあこのね、すごい特典の方なんで、かなりお金の方はね、まあ、かかると思うんですけども、まあ、一応ね、頭の片隅にでも入れといていただけたらなと思います。まあ、1滞在でまあ5000ポイントもらえるって結構すごいですよね。ですんでね、まあ、これからね、実際に料金とか見ていくんですけども、まあ、積極的に狙っていただきたいなと思います。でですね、今回、この対象ホテルなんですけども、エリアがね決まっているんですよね。で、対象ホテルなんですけども、日本、韓国、東南アジア、南アジア、オセアニア、オーストラリア、中国本土、あと台湾っていう感じになっておりますんで、合わせてね、これも確実にチェックするようにしてくださいね。対象外のホテルだと、このプランも多分出てこないと思いますんで、対象のホテルがね、まあ、決まってるってこともね、覚えておいていただけたらなと思います。で、 ANA のキャンペーンも、マリオットのキャンペーンもですね、なかなか URL がね、分かりづらいですよね。どこから出てくるのかもね、なかなか分かんないんですけども、この動画のね、概要欄に、URL 添付しておきますんで、ちょっとね、気になるっていう方はね、ちょっとね、直接見ていただけたらなと思います。一応これマリオットの公式サイトの、URL でそのまま飛んでね、そのまま予約もできますんで、まあ、ここからね、行った方が楽なんでね、まあ、一応覚えておいていただけたらなと思います。それではね、実際に客室見ていきたいと思うんですけども、まずはじめにね、こちらはウェスティンの、都ホテルだと、普通に予約すると、33,250円で、こちらの、プロモーションコードですね、 A1764 というのを入れると出てくる客室がこちらになります。クラブレベル1、ベッドルーム、ジュニアスイートということで、これでね、ジュニアスイートしか出てこないんですよ。まあこのホテルだ、まあこのホテルとか、まあ多分日程でね、多分ある程度枠があるんじゃないかなって個人的には思ってますんで、日程でね、ジュニアスイートしか出てこないとかね、そういうホテルになっちゃうと、かなりね、お金かさみますんで、まあその点だけはね、日程よく見ていただけたらなと思います。ちょっとね、ジュニアスイートにね、現金で泊まるって、まあかなりねかなりお金かかりますんでね、っていう感じになっております。次にですね、東京マリオットホテル、普通に予約すると、3万400円で、今回のこのプロモーションコードで予約すると、4万9000円ということで、まあこれ2泊なんでね、まあ、6万円と、9万8000円っていう感じになるんですけども、まあこちらもね、エグゼクティブクラ、デラックス、エグゼクティブクラブラウンジ付きだになっておりますんで、かなりね、
高級な客室となっておりますので、かなり費用がかかりますよね、うん、っていうことなんで、分かっていただけたと思うんですけども、このプロモーションコードを入れるとですね、ほとんどの場合いい部屋がね来ます。まあ多分この後ね、もう一件紹介するんですけども、結構ね高級っていうか何ですか、クラスの高い部屋がね結構出てくるんですよね。ですんでおそらくですけども、多分枠がどんどん減ってってるのかなっていう感じなんでね、よく探して利用してみてください。それではね、次に、富士マリオットホテルですね、こちら普通に予約すると、18,326円で、こちらプロモーションコードを入れるとですね15,200円ということで、初めてねプロモーションコードを入れた方がまあ安くなったんですよね。っていうホテルもね、中にはあるんですよね。っていうことなんで、これをね、まあ、利用したいっていう方はね、ぜひね、日程、よく確認していただいて、まあ、海外とかだとね、なかなか日程調整するの厳しいかもしれないんですけども、まあ、国内であればね、まあ、ある程度融通効くかなってちょっと個人的には思いますんで、まあ、安い時は、プロモーションコードを入れてもね、安くなりますんで、まあでも、結構検索したんですけども、まあ大体高くなっちゃうかなっていう感じですね。その価格に対してね、今日紹介したちょっと高いところは本当に価格差がかなり開いてたんで、まあ利用しづらいなっていう部分があるんですけども、まあこれがね、もうちょっと価格差がね、開いてなければ、一応5000ポイントね、もらうことができますんで、まあそんなに悪くないんじゃないかなと思うんですけども、まあ5000ポイントですからね。うん。まあ現金決済にして、まあいくらだったらまあ利用してもいいかなって思う範囲はね、まあちょっと人によってね、マリオットボンボイの場合、ポイント価値っていうのはね、人によってかなり変わってくるかと思いますんで、そこはね、人それぞれね、判断していただけたらなと思います。いかがだったでしょうか。今回はね、プロモーションコード、一つね、一応キャンペーンでね、来ておりましたんで、紹介させていただきました。で、一応ね、毎回言ってるんですけども、あ、毎回言ってないかな。マリオットボンボイね、予約する際はね、確実にポイントサイトね、まあ、通すようにね、利用していただければなと思います。今回のA1764 っていうのも、一応ね、URL は概要欄に貼ってあるんですけども、まあ、公式サイトからもね、A1764 さえ入れれば、対象のエリアだったらね、そのまま予約することができますんで、いろいろ、マリオットボンボイでね、ポイントサイトは、今現在ね、ポイントサイトと、トップキャッシュバック、あと、楽天リーベイツね、楽天が運営しているポイントサイト、まあ、この3つからね、利用することができますんで、まあ一番利用しやすいのはね、まあ個人的にはやっぱり楽天一番利用しやすいのかなってやっぱり思っちゃいますよね。うん。まあそれはね、人それぞれ変わると思いますんで、まあ利用しやすいのでね、利用していただけたらなと思います。今回の動画はね、こんな感じで終わりたいと思います。この動画が役に立った方、いいね、チャンネル登録ぜひお願いいたします。私ブログ、ツイッターもやっておりますんで、フォローとチェックしていただけるととても嬉しいです。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。